はい、どうも、しんです。本日もアークサバイバルアセンディットをやっていきます。本日はですね、衛星必須生物、真珠採取名人、衛星版暗号トラップのご紹介です。アークサバイバルアセンディットになりまして、現状、テック生物が実装されておりません。それに伴い、真珠が大量に必要となってまいりますので、手で採取するより最大効率で真珠を採取できる真珠採取名人暗号くんのトラップとなります。アイランド、なかなか真珠を取るのがあまり密集しているところが少ない部分もありまして、詰めるのが大変な素材ともなっておりますので、ぜひですね、暗号くんテイムして有効活用していただければと思います。ただですね、暗号くん、テイムが難しい生物になっておりますので、ぜひトラップご活用いただければと思います。最後にですね、テイムの注意点などもご紹介しておりますので、ぜひ最後までご覧いただければと思います。一応おまけとしてですね、暗号くんの簡単な能力解説と真珠の採取場所についてもご紹介しておりますので、ぜひご確認いただければと思います。アークについて困ったことがあれば、ここのチャンネルに来れば解決できるチャンネルを目指して頑張っておりますので、ぜひ高評価、チャンネル登録よろしくお願いいたします。応援したいよっていう方はメンバー登録もよろしくお願いいたします。その他、Twitter や Discord などアークに関わる情報発信、コミュニティなども行っておりますので、詳しくは説明欄ご確認いただければと思います。では、本編どうぞ。ではですね、まず、暗号くんの能力についてご紹介していきます。暗号くん、実は結構いろいろ便利だったりするんですが、一番大きいところでいくと、先ほどご案内した真珠の採取ということになります。通常、サバイバーで真珠を等倍で採取した場合に、このように17とか18とか、少しランダムですが、サバイバーで採取した場合、20前後ぐらいになります。それに際して暗号くんに乗って採取すると54個とか手に入ります。だいたい50ちょっとぐらい手に入るようなイメージですね。近い場所であれば2個まとめて採取することも可能です。これで結構すぐ真珠貯めれることにもなりますので、簡単にこの辺で泳いでいただけると大量に真珠を手に入れることができます。そしてなぜ真珠が必要かというとですね、このように工業化をしていった場合、家電製品を設置する場合、冷蔵庫であったりエアコン、もちろん低温冷蔵庫とかも含まれます。あとライトとかもそうなんですが、電子基板を必要とします。そしてこの電子基板を作るためにインゴット1つとシリカ真珠3つ必要とします。テック生物いる場合はテック生物からも採取できるんですが、ここに関しては今いないので、シリカ真珠からこの電子基板を作っていくことになります。もちろん旋盤で作ることになるんですが、このためにですね、大量に真珠が必要になってまいります。電子基板に関しては、このようにテックエングラムのテックエサバコとか、このあたり作るにも電子基板必要になってまいりますので、結構最後まで使うアイテムとなっておりますので、ポリマー同様かなり最後まで使う素材となってます。そのために真珠が大量に必要になります。アイランドでの採取場所としてはこちら。比較的外海、深海に関しては割とまばらにあるところではあるんですが、密集ポイントとしては基本的にこの雪山周辺となっております。その中でも一番のおすすめスポットとして今いる場所となります。場所はこちら、雪山南側の内陸の海ということになります。ここに関しては境目でもあるので、寒いのは寒いんですが、寒くないところからすぐ入ってこれるというところがあります。そして浅いので、割とスキューバータンクとかがなくてもちょっと集めて持って帰れるので、比較的早い段階で真珠を集めることができます。ただし寒いので、スキューバーのレギンスとかないと厳しいところはあります。ちなみに毛皮装備は水に入ると一気に体感能力なくなりますので、別の手段を取っていただく必要があります。
ただしですね、あんこうくん、ここに連れてくるのは内陸な分で結構面倒だったりしますので、現状ポットが低温冷蔵庫ないと使えませんので、近くに拠点を作るとかで必要にはなってくるかと思います。この流氷の上に低温ポットの場所を作るのも一つの手段ではあるんですが、風景が壊れるんでね、あんまりちょっとお勧めしづらいところではあるんですけども、活用いただければと思います。その他にですね、あんこうくん、ちょっと軽視点では分かりづらいんですが、ライトを照らします。割とですね、水上建築するときの土台作りとか、暗いところを照らしながら建築していくことができますし、体が小柄なので利便性がいいです。スタミナ切れとかの回復用に水中で連れ歩いていると結構安心して水中建築進めることができます。ディプロカウルスの酸素供給か、あんこうのライトかですね、選ぶところにはなってくると思うんですが、自分は割とあんこうくんを水中建築のお供としていることが多いです。以上があんこうくんの能力となります。続いて実際トラップの作り方となります。必要素材はこちら。では実際作っていきますね。まず柱。これは通常の高さでいいです。そして、両扉枠をつけます。扉枠でもいいんですが、両扉枠の方が狙いやすいかと思います。続いて、天井。これは通常の天井で大丈夫です。それから、天井から下ろして両扉枠。この柱を立てている場所、両側にまず両扉枠を置いていただいて、空いている2辺の片方、どっちでもいいので壁を張ります。そして、このサイド、どちらでもいいので、扉をつけます。もちろん扉開く向きは内側、中に向かって開くように設置します。一応ですね、回転扉でも閉じ込めることはできるんですが、めり込むので、場合によってはメッシュで消えてしまう可能性もあるので、ここに関しては両扉枠で設置していただいた方がいいです。トラップとしては以上となります。あんこうくん結構頭でっかちになっておりますので、一マスでは通れません。ただ、このサイズであれば通れるものになっておりますので、実際やっていきますね。あんこうくんですね、めちゃめちゃ好戦的ではないんですが、近寄れば襲ってきます。なので、泳いでになるんですけど、通常はですね、このままトラップに誘い込みます。ただ、めちゃめちゃ好戦的ではないので、すぐヘイトが切れます。このまま落ち着いて扉を開けていただければ、もう抜けることはできません。これで、あとは眠らせるだけとなります。ただですね、あんこうくん、眠らせる場合の注意点なんですが、見ていただいた通り、これ150なんですが、体力が3330になってます。もちろん個体によって多少変わってくるんですが、気絶値が8946になってます。通常の原始的なボウガンで眠らせようと思うと、倒してしまう可能性が高くなります。あんこうくんテイムの一番おすすめとしては、こちらのスタンロット。ちょっと素材重かったりするんですけども、大幅に気絶値を上げることができるんですが、耐久値1なので、1回使用すると壊れます。これは試行になっても一緒です。与えれる気絶値が増えるだけですね。なので、スタンロットを何本か用意して眠らせるということになります。これが一番安全なテイム方法にはなります。ただ、なかなか重いので、通常に関してはこちらのハープンランチャーとこの麻酔盛りを使っていただいて、テイムしていただくのが一般的になってくるかと思います。あともう一つですね。ちょっと裏技的な部分になるんですが、ボス倒してこの真空室を作れるようになっている場合に関しては、真空室セットしていただいて、通常ですね、水中でライフル撃つことはできません。ただし、このように近くに真空室を置いていただいて、中に入るとライフル撃つことができます。なので、強力麻酔弾をセットしてですね、真空室の中からであれば、このように麻酔弾を撃つことができます。なので、このように強力麻酔弾とかって眠らせていただくと、簡単に眠らせることができます。
割と体力も残ってますね。危険生物いるので、壁を置き換えていただいて設置していただくのも一つなんですが、その場合は眠らせる前に壁を置いていただかないと、このままだと置けません。ここだけご注意ください。あとはこっち側は張り替えで壁を置いたりはできますので、ご活用いただければと思います。ちなみにもちろん柱1本で支えておりますので、ここ回収すると全部回収することができます。はい、ではいかがでしたでしょうか。本日はですね、真珠採取名人、あんこうくんのトラップのご紹介でした。あんこうくん、気絶値より体力の方が低いので、なかなかテイムが難しい生物になっておりますので、ぜひですね、トラップで安定してテイムしていただければと思います。あんこを手に入れると真珠も大量に手に入れることができますので、特にアイランドなどのマップに関してはですね、必須レベルの生物になってきますので、チャレンジしてみていただいてはいかがでしょうか。一応ですね、黒真珠には対応していませんので、あくまでもシリカ真珠のみの採取効率アップになってますので、ここだけご注意いただければと思います。では本日は以上となります。アークについて困ったことがあれば、ここのチャンネルに来れば解決できるチャンネルを目指して頑張っておりますので、ぜひ高評価、チャンネル登録よろしくお願いいたします。応援したいよっていう方はメンバー登録もよろしくお願いいたします。その他、Twitter や Discord などアークに関わる情報発信、コミュニティなども行っておりますので、詳しくは説明欄ご確認いただければと思います。また次回お会いいたしましょう。バイバイ。